ドキュメンタリー動画作家の、金沢月子です。今回は、高橋貴子さんの、コンサル、3年以上、ついている理由っていうのについて、お話しさせていただきたいと思います。私は、コンサルは4つぐらいついてます。だいたいコンサルって半年で、その後継続会員になるかならないかっていうのが多いと思うんですけども、だいたい前のコンサルも1年ぐらいでだいたい卒業してるんですね。で、高橋貴子さんのコンサルはもう3年以上、4年目ですかね、ついてます。その理由は、まあ半年がっつりいろんな SNS 集客とかターゲットとか習うんですけども、月額会員でずっといる理由っていうのが、まず仲間の質がすごくいいんですね。なので、お互いがライバルであり、お互いを高め合う仲間なんですね。で、まあ、同じ業種はたまたま私はいないんですけども、同じ業種でもライバルにはならないんですね。皆さんターゲットがそれぞれ違うし、地域が違うんですね。なのでここにいていいところは、もちろん先生も素敵なんですけども、仲間がすごく素敵で、例えば YouTube を1ヶ月、みんなで、頑張ってやろうっていう期間で、争ってみたり、争うって言ってもそう、なんていうんですかね、ライバル心むき出しにするんじゃなくて、やっぱり一人だとなかなか YouTube、1ヶ月に100本以上やろうっていうのは難しいんですね。じゃあそこで1ヶ月じゃあみんなでやろうっていう風になると、やはり1日3本上げてる仲間とか、5本上げてる仲間とかがいると負けていられないなっていう風に、お互い、高め合うんですね。女性起業家というのは、やはり、孤独というか一人社長なので、やっぱり詰まったりとか、まあ、プライベートね、皆さん家庭も持ってる人が多いので、私も実際に子供2人いて、主人もいるんですけど、やっぱりプライベートでこう何かあった時にちょっと立ち止まったりするんですね。そういうのを冷静に見てもらったりとか、やはり新しい企画ってどんどん変わっていくので、その新しい企画を立ち上げる際に、どういう方向でやったらいいか、どういう展開をしていくたらいいかっていうのを、毎回聞けるので、やはり必要な存在だなということで、もう4年もいるんですけども、で4年いるといろんな人がまた入ってきて刺激にもなりますし、いきなり入ってきた人でこうバーンと売り上げとか上がると負けてはいられないので、自分ももっと頑張んなきゃいけないなっていうふうに思うので、いい仲間、そして、メンターとしての、高橋さんの役割が、とてもいいので、それが、3年以上長くいる、理由だと思います。